皆様こんにちは。南淡路市のにゃんころめピアノ教室です。今日も楽しいレッスンでしたが、誰でも自分の話を聞いてもらい、ニコニコいろんな話を楽しむこともピアノレッスンの楽しみ方の一つでもあります。楽しいからやってみよう、好きだからやってみる、自分の好きなことや興味のあることには人は頑張れるものです。今日は古典派のベートーベンのエコセーズを弾いてみますが、この曲はドイツ語で音楽用語に速度記号が表記されています。理解をしながら弾けるということはとても素晴らしいことです。最後は喜びを持って終わりますが、今日はベートーベンのエコセーズを弾いてみます。毎日少しずつの頑張りでいいんです。好きだからやってみよう、この曲が弾きたいから弾いてみる、それでいいんです。人によって好きな曲やキャラクターは違います。それではミュージックスタート。それでは明日も楽しいレッスンを。